おざす。おざす。ね、今回はね、はい、エフェクター、キズメエフェクター何使ってますかっていう企画をやっていこうと思うんですけど、お茶の水で。それで今日はお茶の水にそういるわけですね。まあ、もうシンプルにギター持ってる人に、はい、聞きに行って、はい、メインで使ってるヒズメエフェクター教えてくださいっていう。あー、なるほど。で、まあ、何が人気なんかなみたいな感じかな。じゃあちょっと早速探しに行きますか。ちょっと行ってみますか。です。見たことあります。はい、ちょっとギタリストに聞いてるんですけど、いや全然レベルじゃないんですけど、メインのヒズメエフェクター何使ってますかっていうのが、僕まだエレキ使ったことなくて。あ、やり始めみたいな。そうなんです。アコースティックでちょっと練習してるぐらいなんで、はい、全然。あ、まだじゃあ弾いてもない感じですか。いや、弾いてはいるんですけど、だからコンパクトエフェクターみたいな使ってない。使ってないです。まだ家に。あ、じゃあアンプで歪ませるみたいな感じ。いや、全然そんなエレキじゃなくて、エレヤコーみたいな。あ、そうですね。申し訳ないっす。いや、全然。いや、すごい TikTok とかでカメラ OK、大丈夫ですか。全然大丈夫です。ありがとうございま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 す。いつも見てます。見てます。いつも見てます。YouTube の撮影で、メインのヒズメエフェクター何使ってますかって聞かれてるんですけど、教えてもらって大丈夫ですか。私はブルースドライバー。ブルースドライバー。自分もブルースドライバーです。さすが人気の。ありがとうございます。ありがとうございます。待ってください。あれ、なんかギタリスト減った。お茶の水。そう、真子さん、その10年前の記憶で喋ってましたよね。大丈夫ですか、ギタリスト業界。僕もその時代で止まってますけど、なんかもっとな、おるイメージで。あっちにノアあったんで、ノアの方行ってみる。あ、そっちの方行ってみるか。そっちの方がいいかもしれないですね。暑ですね。汗止まらん。ギターにしてもらってもいいですか。友達から。あー、ちょっと借りて買ってボスの何色みたいな。オレンジの。あ、オレンジの。多分 DS1 かな。2です。あ、DS2。 お、来ました、ね、DS2 入りました。おー、すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。来ちゃってごめんね。すいません、ありがとうございます。さ、はい、ギター持たなくても、はい、やっぱギタリストってわかんねん。ギタリスト同士で、オーラで。オーラで。だからちょっとこうギター持たなくてもちょっと声かけてギタリスト当ててみろ、ちょっと。あー、なるほど。そう持ってない人いたし。どんなオーラなんですか。いや、もう佇まい、歩き方、あと指の先っちょの方の感じとか。マジっすか。あんねん、やっぱ。ちょっとまあ見といて。わかりました、わかりました。スーツの2人絶対ギタリスト。マジっすか。普通のサラリーマンの方じゃないですか。いや、分かってないわ。マジっすか。ギタリストは分かんねえ。マジっすか。違うじゃないですか。ちゃうやん。全然ちゃうやん。じゃないですか。おかしいな。今 YouTube でメインのヒズメエフェクター何使ってますかっていう企画やってるんですけど、教えてもらっていいですか。メインのヒズメエフェクター。なんかメインの一つ教えてもらえば。あ、使わない。クリーンで弾いてる。いや、満着とかですね。あ、満着で。あ、マーシャルで歪ますタイプですね。おお。あれば。スーパーオーバードライブ。お、定番の。定番の。ボス人気ですね。そうですね。え、なんかバンドだけですか。専門学校。あ、専門学校で。ジャンルは何系の。一応ジャズカーで。あ、ジャズカーです。なるほど。ありがとうございました。すみません。いきなり声かけちゃって。ありがとうございます。頑張ってください。ボス人気ですね。人気ですね。すごいな。すごい。おー、やっぱブルースドライブ音良かったもんな。前も今西さんと企画やったよ。はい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 。ブルースドライブやっぱ音いいからな。撮影大丈夫。有名な写真撮れる。
撮影大丈夫ですか？撮影大丈夫ですか？ YouTube でヒズメエフェクター何使ってますかっていう、今ちょっとジャッカルだった。おジャッカル出ました。マリスさんミートナイト、あ、大丈夫ですよ、全然、はい、あ、黄色のやつ、あ、いいですか？いいですか？すみません、マスク取れ、あ、せっかくだ、はい、チーズ、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、ごめんなさい、はい、ありがとうございます、どうも、ありがとうございます、どうも、ありがとうございます。いやいいですね、あれジャッカルって、ジャッカル来ましたね。今井さんやっぱ人気やね、さすが。ライブ等でやっぱ最近すごいらしいよ、人気ですよね、人気人気、音いいしな、普通にめっちゃ良かったですよね。いや、いい調子ですね、いいんじゃないですか。 YouTube で大丈夫です、YouTube をやっててヒズメエフェクターになるじゃないですか、あ、分かります、あのディストーションみたいな、オーバードライブ、あ、マイクで喋るか、ペダルで通じるんじゃないですか、ペダル、ペダル、これでチェンジ、あ、ディストーションペダル、オーバードライブペダル、わからんか、ペダル、足で、ああ、スイッチ、スイッチ、あ、何を、どれを使ってるか、いや、これでどうや、わかります、ペダル、あー、フォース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 、調べとこう、メーカーフォース、ありがとう、サンキュー、ありがとうございます、サンキュー、孫さんもうすっかり暗くなりましたよ、もう暗くなりましたね、やばいっすね。いや、なんか外国人の方多いな、多いっすね、本当、やっぱり円安というかさ、はいはい、その影響でやっぱ楽器安いんかね、海外、そうなんですか、さっきの方も台湾の方、台湾の方と声、結構声かけてるけど、結構韓国の人も多いな、あー、へえ、まあでもだいぶ店で買ったら現地での海外で買うよりだいぶ安いと思うけどな、まあ、そういうことなんですね、ギター2人様、いや全然、あ、違う、あ、違う、これは何ですか、ギター、ギター、今日初めて買いました、初めて、あ、ちなみにエフェクター、あ、はい、シズメエフェクター何使ってますかっていう企画やってます、なんか買いました、これ、ちなみに、これ普通にアンプ、あ、アンプですか、ヒズミ、あの、エフェクター買ってないですか、これだけ買って、まあ、ちょっとだけ、ちなみに何買いました、なんか赤いやつ、赤いやつ、ディストーションとかじゃなくて、種類は分かりますか、これ、あ、ディストーションや、ドナーの ちっちゃいディストーションです、ね、ドナーってやつなんですか、ドナー、ありがとうございます、すいません、ありがとうございました、ありがとうございます、すいません、重たいのに止めちゃって、いえいえいえ、止めてください、重そうですね、あれですよね、あの変顔の、あ、変顔のちょっと変顔で弾いてるやつ、すいません、チャンネル登録してくれてます、これよろしくお願いします、ありがとうございます、ありがとうございます、まあ、すごい、最近そのインスタの方も見つけてフォローさせていただいて、あ、まあですか、ありがとうございます、あ、インスタで見てくれてるんですか、あの YouTube とインスタの方で、あ、 YouTube、 あ、ギターやってないけど見てくれてる、やってはいるんですけど全然うまくない、あ、ちなみに今企画で、はい、メインの歪みエフェクター何使ってますかっていうのがあったんですけど、ちょっといいですか、すごい今、いや、エレキですか、エレキです、そんな大したもんじゃないですよ、僕普段関西、あ、そうなの、滋賀から来てて、で、まあ今日今までそばの日、はい、あ、そう、旅行で、そうですね、帰る前に旅行に見る感じで、はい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 、 YouTube とかで見てる方がいて、いや嬉しい、それ嬉しいです、写真撮ります、いいですか、いいです、ちょっと待って、あ、いいですよ、押しますんで、
ありがとうございます。まだあれ聞いたね。あの企画がメインの歪みなんか使ってるのがあれば。はい。メインの歪みはあの基本カーボラットをメインで使う。ああ、はいはいはい。もうその1台のみですか。それでアンプにつないで。うん、まあボードの中に、まあ、何個か歪みはあるんですけど。はいはい。歪む曲って感じのもメインでタブラットをかけて、そこからあのソロの時にアブストちょっとかけたりする感じです。あざす。いや、タブラット1入りましたね。1入りました。で、あざざいました、ね、急に止めちゃって。いやいやいや、申し訳ない。僕がもう話しかけに行ってる感じなんで。気をつけて帰ってください、ね。はい、ありがとうございます。最後握手だけ。あ、いいです。すいません。じゃあ頑張ってください。 ありがとうございます。もっと勇気って、今日も見たことある。あと撮影大丈夫ですか？リズムヘクター何使ってますかっていうことやってる。なんか統計取ってるんですけど、何が人気かみたいな。え、やばい。どうした？やばいね。めっちゃすごい。バンドメンバー。あ、違う。大学生とかもない。そうですね。これは今日メインで買って。お、何ですか？あ、ボックスのカメラ映しても大丈夫ですか？あ、すごい、今日買ってまさに、ね、開けても大丈夫ですか？いや、開けてもらっていいですか？いきなり初めて奪うのはちょっと。そうですね、確かに。あー、なるほど。え、ディストーションですか、これ？いや、オーバードライブ。あ、オーバードライブ。何系やってるんですか、音楽は？これは、いろいろなきゃ。いろいろ、ロック、パンクロック。怖いです。まあ大丈夫ですよ。ボックスのということで。ボックスの。あと皆さんはドラマー、ベーシスト、ボーカルみたいな。いや、ベース、ギター、ギター。なんかもう今、メインパートナー高いし、ギターボーキー。歪み何使ってるんですか？なんか、最近、本当に最近始めて。え、私のあれ歪み？ベーカリーの。あ、開けてくれましたよ、ベクター。ああ、ありがとうございます。お、すごい。かっこいい。かっこいい。かっこいいんですよ。シミュレーターなんだな。デジタル？あ、なんかアンシミにも使えてみたいな。あ、へえ、やっぱすごいな、最近すごいね。シミュレーター入ってるの。へえ。な、何使ってます？左、左。これはバルですか？機種はズーム。ズームのマルチ。ズームのマルチ1ですか？ズームのマルチ。へえ。ベーカリーの名前わかんない。白いベーカリー。ベーカリーの単位やつ。あー、白いの。あるかもしれない。おー、でも初めて見たかも。なんか、ディストーション、かわいい。かわいいんですよ。歪み、オーバードライブ。ディストーション。オーバードライブ。オーバードライブ。オーバードライブ。初耳。って感じで、まあ、また3つ入りましたね、3票。ありがとうございます。すいません、いきなりこういう風に。いやー、ありがとうございます。マジで。本当に見てます。調べておきます。ちょっとあのカウントついたんだ。ありがとうございます。ありがとうございます。ホットケーキ。ホットケーキ始めて。ホットケーキ。自分だいぶ偏ってると思う。あ、ジャンルは何系なの？音楽の。ブルース系なのか。ブルース。へー。あ、じゃあオーバードライブ系の。オーバードライブ。ディストーションとかパズとかも使わない。あ、なんか音のこだわりみたいな。音作りのこだわりみたいな。言葉ですか？田舎用。稲田音、稲田音、優しい歪みみたいな。そうそう、あったかいよ。強く弾いたら歪むけど、緩く弾いたらクリーンな感じ。そうそうそう、スクラッチ。それを息子さん、息子、違う。ギターやってる。あ、ベース。あ、一緒に舐められてる。いやいやいや、たまたま今日時間あった。あ、そうなんですよ。たまたまですけど、あの推しの子のオープニングをスタジオで、あ、
イドル一緒にやってたやつ。ああ一緒に。そしたら止めちゃって。ありがとうございます。それありがとうございます。ありがとうございます。動画大丈夫ですか？大丈夫です。ありがとうございます。ちょっと YouTube の企画で、はい、メインでしょうね。でしょうね。じゃなかったらやばいですね。ヒズミエフェクター何使ってますかっていう。あ、メインですか？メインのやつ、はい。ジャンレイです。ジャンレイ。ジャンレイ。有名ですか？え？結構有名です。レムラムのジャンレイって。あ、なんか聞いたことありますよ、それ定番すぎるぐらいで今言うの恥ずかしいぐらいだ。僕、やばいっすか。これジャンレイ、何系の音楽やってますか。まあ、ロックポップスなんですかね、ちょっとおしゃれめな。それはディストーションとオーバードライブ。オーバードライブ、オーバードライブ。ちょっとなんていうんですかね、多分フェンダーアンプの感じをイメージして作ってるみたいなやつで、はいはいはい、だそんなにこう、ギンギンに、はい、ギンギンに歪むわけじゃなくて、レンジ広めの、はいはい、なんか美味しい感じの、なんか音作りのこだわりみたいなのありますか。普段これ歪ませすぎないことですか。あ、まあ、自分の音楽性的に、まあまあ、そういうなんかこうハイビキとかメタル系じゃないんで、音の粒だ、階層とかあるぐらいの、はい、なるべくクリーンに近い感じの歪みを出した。あ、なるほど。ちなみにバンドをやってます。バンドやってます。なんかよかったらシゲオリアン流星群っていうバンド。シゲオリアン流星群。シゲオリアンです。よろしくお願いします。チェックしておきます。これちゃんと乗るんですか。乗ります乗ります。今のところ一番いい感じなんで。めっちゃすごい T シャツ着てる。これ西尾さんの。そう、昨日乗りました。西尾さん、それで知ったんですけど。見てますか。西尾さんリスナーってことで。そうです。たまになんか練習会とか出てたり。あ、そうなんですね、はい。ぜひまた今後ともなんか多分いやもうことあるかもしれない。またこの辺で終わりいきなり声かけたら。ありがとうございます。ありがとうございます。いやまあ結構なかなかイタリアの方いますね。あ、いますね。いますか。あ、いますか。あ、いいやもしますね。やっときますか。え、マコさんはちなみにエフェクター何使ってるんですか。あ、俺はあれやな、ライン6のヒーリックスやからシミュレーターになるんかな。うん、ああその中のマーシャルのアンプを歪みとして使ってるかな。あ、マーシャルの歪みを使ってる。そうそう、コンパクトはあのブースターで昔あのアイバニーズのチューブスクリーマーさしてたけど、はいはい、だからメインはアンプか、アンプの歪みやな、マーシャルの、昔から俺そうやな。まあ、あんまイメージないっすもんね、うん、使ってる。アンプで歪ました方が俺は好きかなって。なんか新しく欲しいエフェクターとかあるんですか最近。いやプロセッサーが便利すぎてコンパクトはもう買わないかもな。YouTube 見たことない。めっちゃ見たことある。あの YouTube で動画大丈夫ですか。あの歪みエフェクターでメインで使ってるやつを教えてくださいっていう企画やってる。ああ、それだけちょっとサクッて教えてもらっていいですか。使ってない。使ってない。ジャズやん。あ、じゃあもうアンプで詰ます感じですか。いやもうクリーンしか、あ、クリーン、ルアコでクリーンしか。あ、でもそのパターンなかったんだ。完全クリーンです。なるほど。ジャズ系とかですね。そうです。あ、そうです。え、なんかバンドってことですか。ジャズ系の後輩でグラフを全部箱根の探すって答えが来た。あ、ジャズ系っていう、そうです。なんかサークルみたいな。それ急に止めちゃった。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかあれやな、面白い感じの小ボケ挟みたいな。小ボケ、ボケたくなってきたな。ボケたくなっちゃいました今日。あ、次、はい、今日はあれやけど、次メタルゾーン見つかるまで帰りまてんやりたいな。なんか今日の感じだと結構見つかんなそうな気するんですけど。メインの歪みメタルゾーンの人見つかるまで帰れません。あ、サブじゃダメなんですね。サブじゃダメ、メイン。おらんか。結構じゃないですか。でもボス、今のところボスか。ボスと、あとはばらけてるな。ライムトンオーディオと、ラットと、ドナーとみたいな。はいはい。あ、でもあれやな、歪まさない人も多いな、結構な。クリーン。クリーンって人いますよね。最近クリーン流行ってるからね。ああ、そうなんですね。あのいちかさんとか、はいはい、
だからポップスでもやっぱクリーンの方が多分入れやすいとかもあると思う、曲的に。あ、ギタリスト歩いてきますね、向かいから。どこですか。うわ、ちょっと横断歩道では撮影できないんでちょっとこの辺でちょっと。動画って大丈夫ですか。メインの歪みエレクター何使ってますかっていうのが調査してて、彼に聞いてください。エレキです。エレキ。その絵だけちょっと大丈夫ですか。カーも押さえてる。カーも下半身。めちゃくちゃ上手いから。いや TikTok は上手いです。はい、わかります。じゃあモザイクって感じでいいですか。こっから下で何の歪み使ってますか。何の歪みエフェクター使ってるか。いろいろ使ってるんですけど、一番メインか、まあまあ複数でも大丈夫です。はい、メインなんだろうな。メインの僕はヒューサーブケターのチューブもあるんですよ。足元に置いて、はい、チューブと、あとレプティークの EM11 と、はい、あとケンタウロス。ケンタウロス、いいっすよ、めっちゃいいっすよね。いやでも今まだ出てないって言っちゃったんで、ありがとうございます。ありがとうございます。お前をケトナーいいっすよね。僕めっちゃ好きなんですよ。でもすごく細かい感じの、で、まあ新曲はなったかをそうですよね。あれにちょっとこうブースターをかませてアンプでも使ってるんですか。ケトナーアンプは使ってないです。使ってないです。はい、これはアコス、いや、これさっき買ったんですか。今日から僕はデビューですね。はい、エフェクター買ってないですか。まあ、買おうぜって言ったんですけど最初買わされようとしてあ、いや、まあ、いっか。いや、お疲れです。お疲れです。もうそろそろ締めますか。あ、もう結構引いたよな。結構な長丁場でした。まあでも多分カットも入るから、まあ統計取りにはちょっと少ないけど、はい、まあ今ミュージシャンがどんなエフェクター使ってるか、まあ分かるんじゃないでしょうか。そうですね、結構聞けました ね。結構バラバラやったもんな、みんな。そうですね。あと歪ませないとか、はいはい、シミュレーターとか、はいはい、まあ結構、まあ、やってて楽しかったしな、いろんな人と喋れて。そうですね。まあそんな感じで、じゃあ終わります。帰ります。帰りますか。帰りますか。うん、でもちょっとあと一人ぐらい帰りますか。帰りますか。うん、じゃあお疲れっす。お疲れっす。いや、ちょっとあと一人ぐらいちょっと聞いときたいな。あ、すんません、はい、ギタリストの方ですか。そうっすよ。すいません、YouTube 企画で、はい、メインの歪み何使ってますかっていうのをやってるんですけど、はいはい、何使ってますね。メタルゾーンです。お、さっきの滋賀の子が来てくれて、はい、差し入れくれました。お茶、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。この動画ごめん、最後絶対オチって決まってね。オチがいいね。なんか面白いことちょっとやってもらわなあかんねん。関西のお二人が揃えば、じゃあちょっと一発ギャグしますね。一緒に打ち合わせしてもらって大丈夫ですよ。なるほどね。あ、もう用意は大丈夫ですか。いいですよ。はい、じゃあ落ちまで3秒前、2、1。結構歪ますのよ。いや、でも最近歪んでたらお客さんとか聞いてくれないっすよ。